hop all the glory, they decided to follow the others and head to Meteor Castle themselves. So, let's head without wasting more time and let's head to Meteor Castle. This is a upper bottom here. Yes, go! こうしてみんなと外に出るの楽しいわ。Oh, and just so you know, so far, right now the formation is Len, Ryza will be at the front row, while Claudia will be at the back row. As for Tao, he will forever be in the bench.As for equipment, let's start things off with Ryza. Ryza is equipped with the Grim Quartz, Noble Tunic Siren. This is upgradable. Unfortunately, this cannot be further upgraded. So I might get new armor later in the future. And for her accessory, one is the Nadi Ring.And the Frostfire earring. And her items that are equipped to her are the bomb, ice bomb, and blessing ointment. Next up is Claudia. She's equipped with the Virgin Snow, chain vest, and level 25. Accessory bow ring earring and energy pendant.Lastly, Len, he's equipped with the Initiator at level 28, Leather Protector at level 25, and the accessory he's equipped is the Energy Pendant. Alright, so let's continue on from where I left off. って色々あるな。見た目も似てるし、少しずつ覚えていかなきゃ。よっ、これなら余裕だね。おや。行きます。I think that's overkill. Yeah, that's overkill. I'll use the shining, not sure if that's AoE or single target, but never mind. Oh, right! Yeah, it's AoE! Yep, they got the job done. もう終わりかよ。After all that, only one. Am I? 宝石って金属の元だよね。やっぱり普通の石より重いのね。刀だけにもならねえな。Too late. 行くよ。行きます。おや。I just overkill.
愛してる。今がチャンスね。ワンダーダメージ。いきます。Whatever, I just use the Egyptian beam then. Yep, then gets the final move. よーいしょ。僕目が悪いからこういう細いのとか小さいのとか探すの苦手なんだよな。宝石のこの重量感、投げつけるのに向いてるかもな。どうする？I'm pretty sure I need a bomb or something to open my location. Overkill again, I guess. Yep.Oh, nice. Use my skill right. I'm at 49 plus V bomb, but now it doesn't offer. もう終わりかよ。Yeah, unfortunately, I don't have any item to. I need what to do? Any getting to open this rock. But never mind, let's just keep moving for now. Let's just keep moving for now. これなら余裕だね。I went to Claudia for a brief moment so that she can heal Lent. Ah, use healing melody in battle, okay. くそ、絡まっちまった。切るわけにもいかねえし、刀打ちにもならねえな。ゲンショチチンとクラディア。おりゃ。
これ。ライザ、一緒に。それ。ライザ、頼んだ。たくさん。それ。おっ。あ、ジョレにセーフティー。おめや。連射。ライザ、一緒に行きます。それ。光の行きだよ。さあ、どんどん進もう。キラキラしていて綺麗ね。宝石が嫌いな女の子なんていないと思う。そういや、島にはあまり宝石ってないよね。全くないわけじゃないけどさ。そう、あてすき。ごめんなさい。ちょっと触るの苦手かも。これなら余裕だね。行くよ。力強く一気に。ライザ、頼んだ。それそれ。行きます。おや。行くよ。ぶっ飛べ。オッケーね。バン。Then she get the job done.もう終わりかよ。Seriously, it's quite. It AP is required to see. よーいしょ。宝石だろこれ。売って小遣いにしようぜ。でも買ってくれる人がいねえか。Okay. ここってまさか。魔物と戦うための城？最後は負けて竜に乗っ取られたのかな。ん？あ、これって模様じゃない。古文献と同じクリント王国の文字だ。なんて書いてあるの？そんな簡単に読める。ん？あ、うん、読めるよ。同じ文字だもん。読める。すごいじゃないと。それで、なんて？最初のは炎の翼。竜のことかな。次は召喚で、その次は知らない単語だ。なんだ、スラスラ読めるってわけでもないのか。そりゃ勉強始めたばかりだもの。この3つとあと1つ、計4つの言葉が繰り返し書かれてるよ。炎の翼と召喚、わからない単語が1つ。召喚は魔物を呼び出す魔術だっけ。最後は殺す。キュウ？え？それってどういう文章なの？ちょっと待って、考えるから。最初が主語なのは同じで、この末尾は命令形かな。よう、早くしてくれよ。せかさないでよ。大雑把に言えば、召喚された竜よ、何かを殺せかな。リリー、召喚された竜？竜ってここを襲った魔物じゃないの？
僕だってクリント王国の召喚なんてわからないよ。今の今までおとぎ話みたく思ってた単語なんだから。そう、アンペルさんやリラさんがいりゃな。竜が召喚されて何かと戦った。竜を使ってもこんなひどいことになるような敵と、その何かって意味はわからないとして、なんて読むの？そのまま発音するとフィルフサ、あ、だね。フィルシャ、フィルフサ、here we are at the old castle chapel. One second. Oh, here, there's a rest point over here. Oh, oh no. そのままで使っても薬になりそうだけど、ここから調合でちゃんとした薬にしたいね。よいしょ。まだ level、let's keep moving for now。That mean we're going to a boss fight? Agathe, Nesa, are you okay? You guys, why are you in this place? What about the other people? The guy's in the back. I also hurt my wounds, but most of them are blown away.竜の向こうにボス君たちが。Oh shit。どうしよう。ローって戦うしかないでしょ。Damn, Raisa。戦うって僕らが？僕らだよ、僕ら。Oh shut up, Tao。そうだよ。その僕らが戦うんだよ。戦わなきゃどうしようもねえ場面だ。That's one of the reason why I will bench him forever and ever.アガテさんは炎が届かないところに隠れてください。 Even Claudia has the will to fight. 何を言ってる。 In some way. お前たちだけでやるというのか。 We'll try. アガテ姉さん、話は後でね。あ、そうだ、もし勝てたらご褒美にお説教なしってことで。 Really, Raisa? Really?Our very first boss battle. And who the hell am I? My controller is vibrating. 2003. Healing me, I had a chance. Sorry.
行くよ。行きます。Sure, sure, let you learn when I have the chance. Okay, break state AD. 行きます。ライガー一緒に行くよ。クラウディア、お願い。凍りついて。Lower the enemy stat. まだまだ。Ah, okay. Hey. Ikimasu. Tatsun, hitte kite. Oh shoot. Ikimasu. Raiga, issho ni. Sore.Oh no. That hurts, that hurts, that hurts. Tatsun, hit the kite. She's under HP. Another wave? You can't be serious. Atta to itai yo. Raiga, issho ni. Kizu o yeshite, Claudia, onegai.Oh shit. Should heal them when I have the chance. どこに行くの?どこに行こうかな。 Well, let's just try that one more time. よし、行くぞ。今度は負けないわよ。This is definitely doable. Definitely doable. 行きます。行くよ。行きます。ライザ、頼んだ。せい。それ。行きます。光の雨だよ。ほらよ。I'll try not to break the enemy quite early. I'll try not to. 行きます。That wasn't enough. Oh, that was enough, okay. Tactics level 5, nice. Focus.Then when I have before jumping right into the boss fight.
また一つ強くなれたぜ。 And Landlandum Impulse。 まだまだ強くなるよ。 Riser Learn Crescent Sweep。 演奏も上手くなってるかな。 Oh, Dragon Eye。Achievement obtained。 倒れた。いや、倒した。俺たちが倒したんだ。本当にやっちゃったんだ。信じられない。ボス、Gotta upgrade my gear later after this。 夜だ。くそ、なんでだ、なんでお前たちに助けられなきゃいけないんだ。お前たちにだけは助けられたくなかったのに。 Really？ ボース、みんな、まずは怪我人を手当てしないと。アガーテさん、大丈夫ですか？ああ、私よりも向こうの連中を頼む。ひどい火傷を負ったやつがいるはずだ。死者が出なかったのは不幸中の幸いか。竜を倒すという目的もお前たちのおかげで達成できた。うん、もうここにいる理由はないし、村に戻ろう。怪我人にもちゃんとした手当てをしないと。いや、シスバのポイント。モリッツさんもボースの心配をしているはずだ。他の魔物が来る前に引き上げるぞ。はい。生臭いな、もう。必要なら集めるけどさ。大きい材料なら俺の剣で細かくするか。I still have some fight in me. 肩慣らしにもならねえな。せっ、せっ、行くよ。行きます。行きます。なんだ。せっ、当たるぞ。せっ、それ。行きます。ライザ、頼んだ。ライザ、一緒に。What is that? それ。せっ、行きます。How?行きます。せっ、たくさん降って行きます。行きます。せっ、行きます。行きます。せっ、 What's that? How? もう終わりかよ。Whatever。どこに行こうかな。よし、行くぞ。あいたたたたた、痛い痛いってば。上がって姉さん、もっと優しく扱ってくれよ。バカ者、お前が一番軽傷だろうが。吹っ飛ばされて気絶した時の打撲だけだぞ。やれやれ、ナンバーのやつで怪我人の収容も終わりか。手間かけさせやがって。
ざまあ見ろとか言わないんだね。なんか最近意地が悪くないかクラウディア。どうかな、友達が素直じゃないからちょっとつつきたくなってるだけかも。クラウディア、とにかく誰も死なずに済んで本当に良かったよ。竜も倒せたし、倒したんだよね本当に僕らが。そうだよ、私たちが竜を倒した。あの村の言い伝えにある古城の竜をね。そいつはすげえ。あれってモリッツさん？え、ボースの怪我で文句とか言いに来たんじゃ。Very likely。よくやった。よくやってくれたぞお前たち。ん？は？よくボースをブルネン家の跡取りを救ってくれた。本当によくやったぞ。なんか調子狂っちゃうな。その竜はなんとかみんなで倒しましたよ。あとで褒美、いや報酬もやろう。とにかくよくやったよくやった。 OK。 モリッツさん、ボスはどうしたんだ？あれは今部屋で休んどる。何、大怪我というわけでもなし、すぐ元に戻るわい。本当に大丈夫かな。OK。 Next。 Return to the atelier and get some rest for now. OK。 どこに行こうかな。 Then back to the atelier we shall. よし、行くぞ。おかえり、二人とも。よう、街道の北でバレンツさんの部下に聞いたぞ。竜をぶっ倒したらしいな。いや、よくやったな。お前たちはもう一人前以上なのかもしれんな。そうかな。まあ調子に乗らないよう気をつけてるよ。それよりも聞きたいことがあるんだけど、いい？ん？話してみろ。私たちが森で出くわしたあの恐ろしい魔物、もしかしてフィルフサって言うんじゃないかな。その名前どこで知った？あ、やっぱり古城ですごい戦いの跡を見たの。名前は城の石碑に書いてあった文字よ、タオガ。城、そうか。あの竜ははぐれた野生種じゃなく、奴らと戦うために召喚された類か。OK。 奴らの出現に呼応して眠っていた召喚装置が再起動したわけだ。 OK。 奴らってあの魔物は一匹じゃないの？アンペル、そろそろ話してもいいんじゃないか。 OK、バックストーリータイム。そうだな、お前が言うようにもう一人前以上なら真実を話して協力を仰ぐべきだろうな。真実？ああ、真実を話そう。だがその前にまずお前たちの方で起きたことを全部話してくれ。 OK。推測通りだな。あの古城はクリント王国による竜の召喚装置を備えた対フィルフサの城塞だ。エンタイフィルフシカフォートレス。対フィルフサ、クリント王国が戦ってたのって他の国とかじゃなくてあの魔物なの？ああ、ここ一帯は
クリント王国とフィルフサの大規模な戦場だったと見ていいだろう。ん？召喚装置まで起動するほどとなるとまずいな。早く門を見つけなければ。 What gate？ 召喚の起動が門？頼むから二人とも俺たちにも分かるように説明してくれよ。すまん、私たちも冷静さを欠いていたようだ。そうだな、まずフィルフサのことから話そう。 Yeah, you should start from there. Wow, what is this Filushka that you guys are talking about? この二人が冷静じゃいられないほどのことなんだ。お前たちが遭遇した魔物はフィルフサ、クリント王国を滅亡させた異界からの最悪だ。 OK？クリント王国を滅ぼしただって？正確には滅亡に至る国力の衰退を招いた一因か。フィルフサは異界と呼ばれる場所の生物でな。アンダーワールド？異界？またわからねえ言葉が。今いるこの世界とは別のもう一つの世界だ。 OK。かつてクリント王国は錬金術で作った門の力で二つの世界をつなげ、異界から希少な資源を持ち込んだ。その資源の力でクリント王国は大いに繁栄し、繁栄を支えるため新たな門を各地に作り続けた。だがやがてその行為の報いを受けることになる。異界からもたらされた資源以外のものによってな。資源以外のもの、異界からの最悪。そう、フィルフサだ。奴らは王国の各地に開いた門から溢れ出し、全てを食い荒らした。王国は一季節、たった一季節のこの大侵攻鎮圧のために力を使い果たし、衰退の坂を転げ落ちた。でも、そんな魔物、フィルフサのことなんてクリント王国の昔話じゃ一度も聞いたことないぜ。王国は繁栄の根源である異界と門の存在を滅亡する最後の最後まで機密として隠していてな。大侵攻に関するあらゆる記録を禁じ、その痕跡すらも必死に抹消したのさ。そう、ここからは昔話じゃない、今の問題になる。私とリラは各地の遺跡に残された門を探し出し、稼働していればこれを封印する、そんな旅を続けてきた。 OK。 お二人はなぜそんな大変なことを？何も知らない現代の人々を守るためですか？まあ、私たちにもいろいろあるんだ。とにかくこの近隣に稼働中の門があるのは間違いない。しかもフィルフサを通すほど機能を保っているやつがな。早急に探し出し封印しなければならん。あいつら多分すげえ強い。あの時の俺たちみたく何も知らない人間と出くわしたらヤバいもんな。もちろんそれもあるが、問題は季節だ。The season？ 季節？お前たちが出くわしたのはおそらく石膏、つまり偵察兵だ。奴らは這い出た先の状況を大雑把に探る。それがなんで問題なの？奴らは水気を極端に嫌う。大侵攻が一季節で終わった一番の理由がそれだ。OK。 奴らは這い出た一帯を荒らすだけ荒らすと巣穴に帰るように本拠地の異界へと戻っていく。あっ！びっくりした。どうしたの、ライザン？水を嫌う魔物が溢れ出すのに絶好の季節。あっ！そう、この地方にこれから来る
歓喜だ。早急に探さなきゃならん理由が分かっただろ。今後はお前たちにも門の探索に協力してもらう。自分たちの暮らすこの土地を守るためにな。もしかして私たちの村に伝わってる渇きの悪魔ってのはフィルッサ？確証はないが、特徴からしておそらくな。歓喜を呼ぶ悪魔じゃない、歓喜に襲ってきた悪魔だったんだ。竜がいたんだ。悪魔がいても驚きは、いや、やっぱ驚くか。ああ、それと今話したフィルフサと門のことは誰にも話してはならんぞ。それはどうして？みんなで探せば早いんじゃ。私たちの目的が門を二度と使わせないことだからだ。かつてクリント王国とフィルフサの犠牲に。喋りすぎだ、アンペル。あ、そうか、そうだな。こいつらが相手だとついな。とにかく絶対に口外無用だ。うん、分かった。それで私たちは何をすればいいの？そうだな、今すぐ頼めることはないが、いつ奴らと遭遇してもいいように準備を整えておく必要はあるな。竜と戦って思ったけど、錬金術でもっと強力な道具とか作れないかな。Well, I mean, I need to make new, better armor.錬金術の専門書だ。錬金術は高度になればなるほど危険なものが増える。そのため迂闊に見せることはできないんだが、今のお前ならうまく扱えるはずだ。私の代わりにいろんなことを試してみてくれ。わかった。やってみる。Okay, more tutorial stuff, I guess. Tutorial, weapon enhancement. Let's make use of your forge and combine your weapon with materials to enhance them. The stats and effect added to a weapon will change depending on the material you use. You may also be able to transfer traits from the material onto the weapon. But a weapon can only be enhanced a single time, so make sure you pick the right materials.Also, adding additional reactor will expand the functionality of the forge. As you improve the forge, you can increase the number of material you can add at once. So if you find any more reactor, be sure to bring them to the atelier. Got it. Achievement obtained. Weapon forging has been unlocked. Head to the forge to try it out. Okay, weapon forging.Forging will allow you to spend gem in order to further boost your weapon. You can select different material when forging in order to improve your weapon. You can change the trait, but you cannot give it new effect. You may also sometimes achieve a great success which will massively improve its stats. Okay. なるほど。 Read a lonely alchemist. Learn how to make plagic. Learn to make loaf. Learn how to make trickling breeze.
にせん。There's nothing over here, so what do I do next? Create a plagi and a loft. Got it. 何作っちゃおうかな。どこに入れようかな。So I'll just use high quality then.おいいいいものできそうな予感だよ。いいいい、どれにしようかな。これでいいかな。うまくいくかな。やった、できた。なんか上達してきた気がする。 Then one left。 どこにしよう。Quality. おお、いい感じかも。いいもの。で、どれがいいかな。これでどうだ。うまくいくかな。やった、できた。ちょっと休まった。気分転換も大事だしね。あ、うん、いい景色。島もこうして外から見ると新鮮で綺麗に見えるかも。湖も綺麗。この湖のおかげで魔物も島に入り込めないんだよね。ありがたい話。ん？なんか変だな。いつもと何か違うような。あ、波の向きが違う。そういえばアンペルさんから湖の変化には注意しろって言われてたような。アンペルさん、リラさん、ちょっと湖の様子がおかしいんだけど、前に何か言ってなかったっけ。お前が蒔絵を作った時のことだろう。潮目が変わると水の下ではいろいろな変化が起こるものだ。海とつながっているこの湖は魔物が入る恐れがある。だから漁師に注意しろと伝えさせたわけだが。湖の漁師たちなら何らかの異変にもう気づいているかもしれんな。ルメキエパケフォーヘッドゥドボーデンディストリー。おう、どこに行く。今日は土下座の目障りなの言わねえんだな。そりゃそうか、なんせ助けられた側だもんな。怪我もう大丈夫そうね。うるさい、お前に気遣われる言われはない。お前の助けなど俺は望んでいなかった。ボーズ、私は分かってもらえればそれでいい。今の私たちが何でもなくはないって。なるほど、その自信の根拠が
あの流れ者ども、錬金術ってわけか。そうよ。行くぞ、ランバー。はい。助けた礼もなしか。まあ最初から期待もしてねえけどよ。もうやめなよ、レント。なんで一番いじめられてたお前が言うんだよ。こんな時くらいもっと。くそ。みんな、ボス君と喧嘩中なんだ。見てたろ。そんなの当たり前さ。あのいけすかない野郎とはずっと敵同士だよ。敵、友達じゃなくて。ボスと私たち、子供の頃はよく一緒に遊んでたんだ。モーベキソリ？ライザ！でも、あることで大喧嘩してさ、それっきり。確かに喧嘩中ってことなのかもね。Whatever, let's just keep, heading to the, next location, which is what? Rasen District?Back to the atelier. Center of town. Okay. Oh wait, am I supposed to head back to the atelier? Am I let? Is it okay if I do a little bit of fishing? Because I'm genuinely curious, how does the fishing work? Yes. Yatta ne. Oh, so that's how it works. Yes.Okay, so that's how it works. It's windy, but it still feels so still and quiet. That's true. Unusually quiet. I feel like there's something wrong with the water. I'm not sure what you mean. Is it so different from normal?Yeah, I think so. We see it every day, so we can tell when something's different. It just feels off, you know. I can't quite put my finger on it, though. I hope it's not a sign of worse things to come. Yes?Exofish, okay. Yes. Sardine and crimson grass, okay. Yes, atta. 魚の目って何考えてるかわかんない。君と。That's a lot of beehive.
私あまりこうやって生きてる状態のものは見たことないのよね。ちょっと怖い。はい、あげる。重い。これだけあれば足りるかな。And what do we have over here? I'll be damned if this is all new water. よっこらしょ。こぼしちゃわないように気をつけないとね。来たぜ。と、クラウディア。こんにちは、二人とも。どうしたの？ああ、いや。ボースと話した時のこと、ちょっとクラウディアに謝らないとって思ってさ。あっさり言うなよ。大体俺は悪いこととか何もしてないのに、なんで謝るとか。そういう自分で言ったくせに。ロール、そういうことならお互い様でいいんじゃないの。私こそごめんなさい。よく知りもしないのに余計な口を挟んじゃって。別に俺も怒ってねえし、いいよ。で、ああ、そういうめんどくさい話はやめだ、やめ。そうそう、その普通な感じでいいんじゃないの。それより二人とも、ここ来るときに気づかなかった？気づくって何に？湖の様子よ。なんだか妙に静かじゃなかった？そういや、やけに湖面がないでたな。また不良がなんとかって話か。そう。でもやっぱり何か嫌な感じがするんだよね。とは言ってもどうすりゃいいんだ。そりゃやっぱりまた漁師さんに忠告かな。Would that be enough? またうるさがられるだけじゃ。危険を黙って見てるよりはうるさがられる方がマシよ。船着き場に行きましょう。それにしてもフィルプさんか、大変なことになった。いや、知らなかっただけでとっくになってたんだ。アンペルさんとリラさんはそれを食い止めるために島の内外の遺跡を調べて回ってたんだね。あの魔物がただの石膏でしかなかったので。じゃあアンペルさんの言う大信仰って。あれ以上のがそれこそ大軍勢で来るんでしょうね。そりゃクリント王国もボコボコに。おーい、ライザー。あ、漁師さん。ああ、不良の時に負けをあげた。また何か用？
こっちも話を聞きた。ここんとこ蒔絵の危機が落ちてんだ。また新しいのを作ってくれねえか。オーシッ。え？あれ結構強力に作ったのにもう効かなくなっちゃったの？そうなんだよ、全然取れなくなっちまった。頼む、島の漁師全員を助けると思ってよ。蒔絵で大量になるからって調子に乗って取りすぎたんじゃねえのか。バカ言うな、取る量は不良前より抑えてんだぞ。こっちがどれだけ苦労してやりくりしてるか。あ、分かった分かったよ、俺が悪かった。で、どうするライザー。もっと強力なの作るか。考えてはみるけど、そもそも餌頼みの量ってどうなのかな。不良の原因について餌の効力が落ちたこと以外に思い当たることってありますか。学者じゃあるめし、小難しいことは分かんねえよ。俺たちが感じるのはまた潮目が変わったくらいだな。やっぱり変わってるんだ。じゃあ外界の魔物なんてのも現れたり。だからあん時も言っただろ、外界で何十年に一度の大しけでもなけりゃそうそう来ねえって。アンペルさんが言ってたことだし、ちゃんと用心しといた方がいいと思うな。アンペルって最近この辺うろついてるまじないしか。あんな流れ者の言うことが当てになるのかね。ちょっとアンペルさんはすごい錬金術師なのよ。私が蒔絵を作れたのも。Okay, Ryza. That's enough. どうどう、ライザー。何にもないならそれでいいじゃねえか。よくない。竜もフィルスタも出たのよ。外界の魔物だって来ないとは限らないじゃない。Ryza, the Filushka is meant to be a secret, maybe forgotten. それはそうだけど。だから気をつけた方がいいんだってば。んなこと言ったってな。何もないものをどうやって用心すりゃいいんだ。寮を休むわけにもいかねえしよ。それはだからライザー、いや錬金術師さんよ、さっきも言ったがとりあえず前のより強力な蒔絵を作ってくれよ。そうそう、まずは不良の方をどうにかしなきゃ。何か起きたら知らせるぜ。 You better be ライザ、どうする。魚が湖にいるかどうか調べるだけでも意味はあるかな。わかった、とりあえず前のより強力な蒔絵を作ってみるよ。おお、よろしくな、ライザ。いや、本当に助かるよ。チッ、自分の都合ばっかり押し付けやがって。漁師さんの言うように、実際には何も起きてないわけだし、しょうがないよ。それにしても、作り方の当てはあるの？分かったとは言ったんだけどさ、正直どうしたものかなって。どういう餌ならよく食いつくかってのは分かるんだ。ある方向に匂いが強くて好みの味なんかもあって、ただ前に作ったのと比べてより強いものをって考えるといい材料が思いつかないんだよね。こんなところに集まってどうした。あ、リラさんとアンペルさん、実は。私は魚の餌のことはさっぱりわからんが、強い匂いのあるものならば。何か知ってるの。北の宿場に買い出しに行った時、
全体が強い香りに包まれている森があるという話を聞いたんだ。おそらく香りを出す木か何かが生い茂っているんだろうが、その辺を材料に使えばいいかもしれん。香る木か。ありがとう。場所としては街道をずっと北に行ったところだそうだ。分かった。目的のものがあるかは分からないけど、行ってみなきゃ始まらないし、行ってみるよ。Okay, so the next is head north on the traveler road to find the material you need to make powerful breach blade with quality of at least 70. Okay. Okay, let's try to make the delicious whatchamacallit.どうしようかな。 Delicious bait. Oh, I need a flour. Okay. Delicious bait. Oh wait, powerful fish bait. I need flour. Do I have flour? どこにしよう。ちゃんと書くよ。いいっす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 よ。おい、because he says quality level 70. どれにしようかな。これでいいかな。さあ、どうだ。やった、できた。Okay, three unit of flour obtained. Now.Where is that? Delicious bait, okay. どこにしよう。何を入れるのがいいかな。うわ、いい感じかも。さあ、何を入れよう。Whoa, the quality will drop down to 63. What the hell?何を入れるのがいいかな。何を入れるのがいいかな。うわ、いい感じかも。何を入れるのがいいかな。お、何かが変わりそう。Yes. どれがいいかな。これでいいかな。さあ、どうだ。じゃーん、こんな感じかな。パワフルフィッシュベイオプティン。よし、できた。思いつく限りの魚が好む成分を高い拡散性を持ったつなぎで固めた超自信作。これならどんな深くからでも魚がわらわら集まってくること間違いなしのはず。あとで漁師さんのとこに持っていこった。オッケー。なおわ、ライザー面白いもん作ったぜ。ちょっとこっち来てくれよ。オッケー。なおわ、面白いもの。ほら、これだ。お、プランツ。これって畑じゃない。どこが面白いもんなのよ。 And not to mention it's in the middle of the rain. What the hell? 私が毎日どれだけ畑仕事から抜け出そうと苦心してるか、二人なら知ってるでしょうに。そう毛嫌いすんなよ。別に言いつけられた仕事をするわけじゃない。ここなら好きなもんが作り放題だぜ。そうそう、錬金術の材料になりそうなものを育ててみるとか、いろいろできるんじゃないかな。言われてみれば明暗のような気も。ま、
騙されたと思ってやってみますか。Because Ryza does not like gardening after all. 何を作るかはライザの自由だよ。頑張ってね。Why revealing in the middle of the rain though? What the heck? Anyhow, secret hideout garden tutorial. The secret hideout now has a garden where you can grow synthesis material. First, you need to plant seeds. There are all kinds of seeds to choose from. Try creating some yourself. The seeds need time to grow. Even the same type of seed may take a different amount of time for each one. Seed quality and traits will also affect the quality and traits of the harvested item.Seeds with especially high quality and good trait may yield more rare materials. If you synthesize some seed, make sure you plant them right away. Read. Red, let's plant a garden. Learn how to make plant seeds. Okay.What is this? Eternal crystal? Okay. I have no idea how I got it, but I got it. Alchemy fibers, Plant seed. どこに入れようかな。さあ、何を入れよう。And I only have one sapling branch. What the hell? Fine. I'll make do with what I have. いい感じかも。Sapling branch is located at Meteor Castle. Okay.ちゃんと考えないとね。レシピ。とりあえず、なんか入れちゃおうか。さあ、何を入れよう。I'm not gonna use a cloth, I'll use a plant instead, so... とりあえず、なんか入れちゃおうか。いいもの、できそうな予感。何を入れるのがいいかな。さあ、何を入れよう。I see a few more items. さあ、何を入れよう。うわ、いい感じかも。さあ、何を入れよう。さあ、何を入れよう。おお、いい感じかも。で、何を入れるのがいいかな。フォースロット。わ、何かが触りそう。エクセキュート。どれがいいかな。これでどうだ。さあ、どうだ。悪くないんじゃないかな。Okay, stone seeds obtained. Because there's one side quest where I have to hand over a seed to the villager. なんか上達してきた気がする。Now then. どこに入れようかな。Oh right, I don't have a bug net. どこにしよう。何を入れるのがいいかな。And I totally forgot where I got this. Ah, located at Maple Delta. Okay. いいもの、できそうな予感。何をしようか、悩んじゃうな。Gathering. I think I'll go.何を入れるのがいいかな。うわ、
いい感じかも。さあ、何を入れよう。 That's the only alchemy fiber. うわ、いい感じかも。何を入れるのがいいかな。 It has to be a tree, right? Really material? Can I reserve this? とりあえず、なんか入れちゃうか。 Guess I use this one then. うわ、いい感じかも。Guess? 何を入れるのがいいかな。And I can only use two more items, so I'll use one Fumi water. 何を入れるのがいいかな。 And one Exo fish that I got. いいもの、できそうな予感。お。さあ、何を入れよう。Fine, I'll use. Wait, what is this? さあ。何を入れよう。さあ、何を入れよう。うわ、どれにしようかな。これでどうだ。さあ、何を入れよう。いいもの、どれにしようかな。これでどうだ。さあ、どうだ。じゃーん、こんな感じかな。虫取り網ができた。できたけど、そんなに私虫を集めたいわけじゃないしな。でも丈夫な糸を作る虫もいるし、錬金術の材料として有効に使える虫もいると思うんだよね。あって困ることはないはず。手当たり次第に虫も集めてみようかな。トゥトリアルバッネット。The bug net can be equipped and used as an exploration item. While in the field, press and hold L1 and then press the R to switch item. For now, select your bug net. Now press X to swing it. Use it near tall grass or other area where insects are likely to hang out to collect different bugs. Also, if you swing it at the monster to enter battle, it will use the enemy speed. Ah, okay.どうしようかな。Reaper Sight Woodcutter X。Woodcutter X comes first。何作っちゃおうかな。Reaper Sights. Okay, Cutter X Hammer. Okay, how do I make the bomb rock? どうしようかな。どこに入れようかな。Holy Arbor Branch. Where can I get this?Still no answer. Damn it. Fishing rod. Fishing rod mixed with bug net. Okay. I'm gonna need delicious bait and alchemy fiber. Okay, so let me
どうしようかな。Delicious bit and alchemy fiber. What am I doing? 何作っちゃおうかな。Ah, I don't have. I don't have the. Wait, alchemy flower, can I? どこにしよう。いいもの、できそう。いいそう。いいそう。いい感じかも。いいもの、できそう。どれがいいかな。これでいいかな。うまくいくかな。Delicious bit and alchemy fiber。できた。バッチリ。や、alchemy fiber。どこにしよう。そう、いい、いいもの、できそう。いい感じかも。そう、いい、いい、どれにしようかな。これでどうだ。うまくいくかな。できた。バッチリ。Please tell me I have enough to make the fishing rod. No, enough delicious bait. Why?どこに入れようかな。Oh wait, I need to make the delicious bait. I know I love delicious bait. Oh, I did, because I didn't make one. Silly me. どこに入れようかな。いいもの、できそう。いい感じかも。そう。いいそう。いいぞ。どれがいいかな。これでいいかな。うまくいくかな。じゃーん。こんな感じかな。And now I can make the bug net. Oh, sorry. I mean fishing rod net. どこにしよう。何を入れるのがいいかな。いいもの。できそうな予感。So where's the recipe? Oh, over here. Okay. 何を入れるのがいいかな。いいもの。できそうな予感。何を入れるのがいいかな。Wait, please do not tell me I have to make another bug net. 何をしようか、悩んじゃうな。どこにしよう。そう、いいか、いいもの、できそうな予感。いいもの、できそう。いい感じかも。どれにしようかな。これでどうだ。さあ、どうだ。こんな感じかな。どこにしよう。何を入れるのがいいかな。いいもの、できそうな予感。何を入れるのがいいかな。いいもの、できそうな予感。Gathering up S。さあ、何を入れよう。おお、いい感じかも。not enough material, but never mind. ちゃんと考えないと何を入れるのがいいかな。さあ、何を入れよう。さあ、何を入れよう。新しいものができちゃいそう。いや、今はジャスミキ。どれにしようかな。Holy hell, that's a lot of... これでいいかな。さあ、どうだ。やった、できた。少しは成長できたみたい。Fishing rod net obtained.
handmade stuff. Still no info on where to get this Criminia. And by the way, where the Cave Coral, where do I get this? No information yet. I want to make the fairy cloak though, but sorcery rose? Where did I get that? Sorcery rose. Level 36? Oh yeah. No answer, unfortunately. Well, I can make one if I wanted to, but. Pony leather, spirit flower. Giant pony ball? Where did I get this? It's a synthesis material. Giant pony ball, where you at? None. Or is it? No, not over here. Okay, head to the menu. Fishing rod net. Item review to create an item level 30 or more. Combat and I think better. Use Excel Dive, Unleash Lens Excel Order. Reach the northernmost tower. Discover all landmark. Discover a landmark. Gather exploration logs. Sell something at a shop, complete a request, use a core item, use healing memory, yada yada yada. Oh, doko ni iku? Is he okay? Wait, what is over here? Oh, there's a side quest over here. They're both the same in me, so you're what the heck.
ケー。 Yes, here's your powerful fish day。 これでどうだろう。 お、ライザ、こいつが例の。 うん、前のよりさらに強力な巻き絵。 多分、これで不良も解決するはずだよ。おお、ありがとうよ。早速明日の寮で試させてもらうぜ。どれくらい効果があったかまた明日聞かせてね。Okay, so what's next? Wait one day and then return to Kurken Port. 餌の効果はどうだった？ライザか。ダメだな、小魚一匹かからねえ。うう、一体どうなってやがんだ。本当にもらった巻きは前のより強力なのか。そのはずなんだけど、それでもダメってことは潮目がどうこうじゃなく本当に魚が減ってる。ブツブツ言ってねえで、なんとかしてくれよ。錬金術ってもっと他になんかできねえのか。 Bro, what the hell? 勝手ばっか言うなよ。あんたたちのためにライザは餌を作ってやってんだろ。それに強力な餌を使っても魚がかからないのはやっぱり外界の魔物が。またそれか。いい加減聞き飽きちまったよ。じゃあな、俺たちは後のことを考えなきゃなんね。あんな言い方しなくても。生活が追い詰められてるってのもあるんだろうけど、それにしたってね。竜退治してもまだこんな扱いかよ、クソ。村の連中にとって私たちはいつまで経ってもその辺をうろついてる子供なのかな。Whatever, next。Okay, back to the atelier. どこに行くの？よし、行くぞ！そんなわけで、誰も話を聞いてくれなくて。まあ、大人の方が目先のことしか見ていないってのがよくあることだ。私が話を聞かせるなら、お前たちの強さを目の当たりにした守り手たちにいい噂を広めさせてからもったいつけて依頼を受ける。評判が自然と高まるのを期待しているお前たちはまだまだ不満に思っている通りの子供ってわけだ。うぬぬ。さて、無駄話はこれくらいにして、私からも一つお前に頼みがある。村の中心人物に会わせてくれないか。セントアトリティフィギュア。中心人物というと？簡単に言えばお偉いさん方だな。発言力や決定権のある人間がいい。なるほど。一応コローにも声をかけてみるけど、やっぱり実力者ってことならモリッツさんかな。モリッツ・ブルネン氏、水源を握る村の顔役か。熱心だが強引な人らしいな。そうそう、何かと言っちゃ威張るんだよね。なんでわざわざモリッツさんと話したいの？門の調査にそろそろ拉致を開けようと思ってな。立場のある人間から遺跡の話を聞いておきたい。ブルネン家が邸宅を構える高台は島でも特に古い遺跡が集まる場所らしいし、ちょうどいい。トレッペの高台ね。文字のかすれた記念碑だの、枯れた大噴水だの、古ぼけたものばっかり集まってるよ。しかもなんとなくブルネン家のものって扱いになってんだよね。
そんなお偉いさんの敷地を無断で調べたりしたら文句を言われるどころか島を追い出されかねんだろ。とりあえず許可とまではいかなくても後でとぼけるための現地くらいは取っておかないとな。ふふん、子供にできないことがよくできますこと。さすが大人は違いますね。いい加減機嫌を直せ。飴でもやろうか。ロール。分かっててからかってるでしょ。まあいいわ。とにかくトレッペの高台に行こう。Right, next stop. Fresher store and cooking pot market have new items. Okay. ねえ、どこに行くんだい？Whatever, let's just head to Trapper Hill first. よし、行くぞ！それで流れ者がわしらに一体何の用かな。ご老人はともかく、このモリッツブルネンは村を取り仕切る仕事で忙しいのだがな。そうやっていちいち偉さアピールするんだからさ。何か言ったか。いいえ、何でも。時間を取ってもらってありがとうございます。一応ボースを救った功績があるからな。多少の無理はまあ聞いてやらんでもない。では単刀直入にお尋ねしますが、この島近辺の大規模なクリント王国の遺跡をご存知ありませんか。確か遺跡調査が目的で滞在しとるのだったな。そんなもの島中にあふれとるではないか。それら日常的に触れる場所にあるものとは違う遺跡らしい遺跡も調査しようと考えておりまして。はっ、見せ物にでもするつもりか。あいにくと心当たりはないな。よそ者に村の周りを引っかき回されてはかなわん。竜の剣とて旅商人の行き来が原因かもしれんのじゃ。その発想は古い。金と物を流通させる旅商人は今や村の生活を支えるのに不可欠な存在ですぞ。モリッツ様はこういう考え方だけは嫌いじゃないかな。まあ考え方だけは。そんな不埒な考えを持っておるから村に災いが降りかかるのじゃ。まあ喧嘩は良くない。私はただ遺跡についての詳しい情報が村にないか聞きたいだけなのです。古城については竜を畏怖する以外の伝承はないようですし、禁足地となっている街道の西側も。まさか悪魔の野にまで踏み入るつもりか。悪魔の呪いを島に呼び込む気か。この罰当たりめ。まあまあ、しかしその土地に伝わる禁忌をよそ者が安易に破ろうとするのは感心せんな。申し訳ない、配慮不足でした。では島内のこのトレッペの高台付近だけでも調査の許可をいただけませんか。な、ここは現在ブルネン家の邸宅がある場所なので、まずあなたに話を通しておこうかと。ふざけるな、この流れ者め。私がおとなしく聞いていれば調子に乗りよって。モリッツさん、とっとと帰れ。島での好き勝手は私が絶対に許さんから、そう思え。わかりました。調査については諦めましょう。それでは失礼いたします。え、な、何、どういう。いいから帰るぞライザー。とりあえず島の船着き場のリラと合流しよう。
OK。父さん、少し話があるんだ。いいか。OK、なおれん、ベトゥ。おう、どこに行く？よし、行くぞ！モリッツさんがそんなに怒るなんて一体どういうことなんだろう。どうせ調べられたら困る後ろ暗いところでもあんだろ。秘密の金庫でも隠してんじゃねえの。アンペルさんは調査を諦めちゃったんですか。門は絶対に探し出さなきゃいけないんじゃ。ピルフサが出たのは島の外だからな。今のところ無理してトレッペの高台を調べる必要はない。ならまだいいけど。ああ、なんかすっきりしねえな。島の外の遺跡は僕らも全然知らないから探索の役に立てないのが歯がゆいね。何、すぐ自分の足で探し出してみせるさ。それまで腕を磨いて。どうしたの。いや、あそこリラさんとどっかの子供かな。珍しい取り合わせだね。リラさん。ああ、お前たち戻ってきたか。でっかいの。 What? What is she? でっかいのが水の中にいたの。浮かんですぐ消えちゃった。でっかいのが水の中に。リラさん、それってもしかして。詳しく聞いてみたが特徴が合致した。外界の魔物、それもかなりの大型だ。本当に入り込んでたんだ。急いで漁師さんたちに伝えないと。もう伝えたが、子供の言うこと見間違いだと誰も聞く耳を持たなかった。おう、またかよ、畜生。なんでどいつもこいつも。おそらく湖の魚を食い尽くして水面近くまで浮上したのだろう。陸に上がるのも時間の問題だ。陸に上がるって、陸の上も歩けるの。そんな魔物一体どうすれば。村の人間が外界の魔物の存在を信じない以上、ライザ、お前の力を頼るしかない。私を？Alright. Wait at the atelier for one day. ライザ、少しいいか？ん？何？ここに書いてあるものを調合してほしいんだ。今のお前ならだいたい作り方も察しがつくだろう。OK。この成分は香水というか香料？多分できると思う。そう軽く言えるお前が同じ錬金術師として羨ましいよ。アンペルさん、その腕、治らないの？腕の神経がズタズタになっていてな。今の医学じゃまず完治は無理だろう。錬金術ならどう？お前が超高度な錬金術を扱えるようになれば可能性はないでもない程度かな。どう？こんな話をしたこと、リラには黙っていてくれよ。未練がましい男だと怒られてしまう。
OK。 うん、頑張るよ。まずはこの香料、そしていつかは。 OK。 なるほど。 Red aroma components。 Learn how to make monster attractor。Okay. どれを鍛えようかな。良さげなものはと。I see.他にいいのがあるはず。あれにしようかな。それとも、どうしようかな。OK, let's do this. どこにしよう。いいもの、できそう。いいもの、いい感じ。いいもの、できいいもの、できそう。いいか、どれにしようかな。これでどうだ。うまくいくかな。できた。バッチリ。And then what's next? At least 60 ya. ねえ、どこに行くんだい？Well, let's talk to Ankle first. なんだ？ Is he 60? That's way above 60. これで大丈夫かな？アンペルさん、できたよ。まずはこれから。まずはこっちの話だ、気にするな。ロール。結局その香料何に使うものなの。保険のようなものだ。まあないよりはあった方がいい程度のな。保険。ところで外界の魔物の件だが、まだあれ以降の目撃例はないようだ。私も沿岸を見回ってはいるが。奴の習性として、陸に上がるときはまずは潜伏してから標的の隙をついていきなり襲いかかってくるらしい。今からでも警告した方が。でもやっぱり無駄なのかな。私たちのようなよそ者が危険を触れ回ってもかえって固くなりなる場合が多いし、難しいところだな。まあそのための保険だ。またそういう2人だけで分かったような会話を。大人ってほんと持って回った言い方が好きだよね。OK, what's next? どこに行くの。よし、行くぞ。ライザ。あ、アガテ姉さん、どうしたの？難しい顔して。こういう話は私も好かんが、一応お前の耳には入れておこうと思ってな。オッケー。何の話？このところ漁師の集落や船着き場で妙な噂が流れている。Rumors? 噂？ああ、流れ者の錬金術師がよからぬことをしたせいで
湖から魚がいなくなったという噂だ。Oh shit。流れ物の錬金術師ってアンペルさんのこと？誰がそんなデタラメを？アンペルさんがそんなことするわけが。I could think of only one person who could spread such lies。私もそう思っている。が、事実として噂は流れていて、一部の漁師も信じてしまっている。なんで？実際に錬金術師殿と身近に接し、その人となりを知っている人間はそう多くない。そういうよく知らないよそ者がうろついているときに、自分たちに災難が降りかかった。そうなると、人間というのは安直に双方を結びつけて考えてしまうものなんだ。そんな。あの二人がこの辺りの水辺をうろついていることは、私の耳にも入っている。それで漁師たちも。あれは外界の魔物が湖に入ってきたから見回ってくれてるんだよ。それも錬金術師が吹き込んだ嘘と言われているな。オフ。私、他の場所も調べてくる。ライザ、むやみに動き回るな。と言っても無駄か。何か私にもできることは。Okay, so what's next? Head to the nearby Razen district. Okay. Things are getting out of hand. Liza, just. Oh, great. お母さん、何？今忙しいんだけど。お前が付き合ってるアンペルだっけ？その錬金術師は大丈夫なのかい？ Oh boy, this is gonna piss Riser off for sure. 大丈夫って何が？なんだかみんなが噂してるよ。竜を暴れさせてるとか、魚を消してるとか。お母さんまでそんな噂を？お前があちこち出歩いてることは知ってるけど、まさかそんなことに加担なんかしてないだろうね。お母さん、なんでアンペルさんが悪いことしてるって決めつけて話してんのよ。そりゃ誰だって怪しく思うだろう。わけのわからないまじないで物を作るような連中は。だから錬金術は。No point, Raza. こんにちは、ミオさん。LOL, these two. ちょっとライダー借りますね。ちょ、あんたたち。何すんのよ、いきなり。お母さんはアンペルさんや錬金術のことを。噂話のせいでひどいこと言われたんでしょ。あの噂、村中に広がってるみたいなの。みんなのところでも？俺も親父にぶん殴られたよ。おっ、妙な流れ者と付き合って俺の顔を潰すな。だとさ、笑わせるぜ。潰れる顔があるほど真っ当な人間かよ。タオやクラウディアも何か言われたりしたの？僕の方は怪しい連中と付き合うようになったのは、軽々しく地下書庫に入れたせいだったってさ。その場はごまかして逃げてきたけど、このままじゃ書庫に出入り禁止になるかも。私はお父さんから、アンペルさんが湖に毒を流したって噂が船着き場で流れてるって。でもひどい。お父さんはアンペルさんたちと付き合いがあるから信じてないけど、船を使う人は騒ぎ始めてるみたい。
いきなり偶然こんなことになるわけがない。きっと何か理由じゃない。誰か。I could only think of one person, or to be precise, one family. まさか、まあ、いくらあいつでもそこまでするわけ。とにかく僕らでもうちょっと調べてみよう。And I believe our next stop is Treppe Hill. どこに行こうかな。名前。It is very high likely that the next location that we'll be going is Treppe Hill. Golden District. That father and son better not ever have a hand in this.But it is very likely that it is them that cause that is spreading all these fake rumors. Not now, ladies. Northern Windflower. Oh, I only have one decision speed. Am I?そうか、分かった。あとは私の方でも調べておこう。ああ、頼むぜ、アガーテ。あんたも守り手なら、ああいう怪しい奴らこそ取り締まってくれよな。アガーテ姉さん、島中で。分かってる。その様子だと、いろいろ聞いたみたいだな。私も調べてみたが、どうもあの噂。意図的に広められたようだ。漁師をはじめ村中を念入りにな。意図的に、それってもしかして。It has to be them. そのくせやり口がすぐバレるほどにずさんなのはまだまだあいつも子供ということか。あいつってボス。ああ文字通りにあちこち駆け回って噂を広めていたのはランバーだ。じゃあやっぱりボスが。Yep, freaking knew it. 待った待った、落ち着いてレント。落ち着け、ふざけるな。今度こそ本当に見損なったぞあの野郎。そりゃ僕だって。 Even if you approach them also, it is very likely they won't admit that they are spreading the rumors. もうただの喧嘩では済みそうにないが、ライザーどうする。まずボスに会う。話はそれから。おう、どこに行く。よし、行くぞ。And all of a sudden, things have gone kind of dark. モリッツさん、ボスはどこですか。誰だ、うちの庭で騒がしくしとるのは。お前ら悪童どもが揃って何の用だ。バレンツのお嬢さんもこんな連中と一緒にいるとよからぬ噂が流れますぞ。あんたらが噂を流すからな。何？えい、わけのわからんこと言いよって。
expected. あれ？お前たちもここでがなり立てる暇があったら、流れ者にこの書面を届けてこい。ドキュメント。これは村会への召喚状？村会って村の問題を話し合う集まりじゃ。そうとも、村の平穏を乱すよそ者の処分を決める。結果の通達にとどめず当人を呼んでやるのは私の慈悲だ。ふざけんな。何が慈悲だ。なんだ、このモリッツ・ブルネンに逆らうつもりか。 This has went from bad to worse. 待って、レント君、モリッツさんは何も知らないみたい。それに暴れたりしたら二人がもっと不利になるよ。そうだよ、ここは抑えて。悪道どもめ。とにかく召喚状は渡したぞ。流れ者はどこにいるかもわからんから困ったものだ。モリッツさん、まだ答えてもらってません。答え？何のことだ。ボースはどこにいるんです。さあな。私は知らん。知らんぞ。ボース、言いたいことがあるんなら私たちの前で自分の口で言ってみなさいよ。村会にはちゃんと出てきなさいよ。And he's behind there after all. Okay, so what's next? どこに行こうかな? Okay, back to the atelier. よし、行くぞ! 損壊ね。悪印象を与えたと思ってはいたが、吊るし上げを食らうほどだったとはな。召喚状とは随分と形式ばったことだ。それとも案外きっちりした性格の男なのか。権力を振りかざすのを楽しんでるだけさ。ごめん、二人とも、なんだか村全体で二人をいじめてるみたいになっちゃって。そうしょげるな。流れ者が立ち寄った場所で騒ぎの原因に仕立て上げられるのはよくあることだ。実際私たちも何度か経験している。ああ、本当に原因だったこともあるしな。ああ、そうなんだ。村会には本当に出るんですか。言いがかりだってことは明白なのに。もし逃げたらもっと立場が悪くなるんだから、出ないわけにはいかないだろう。でも公正な話し合いになんかなりっこないよ。そんなところで村を追放なんて決められたら。今もここに隠れ住んでいるからそんなに変わりはしないが、まあ悪あがきはしてみるさ。門を発見し封印するまでは何としてもこの地にとどまる必要があるからな。そこまで門にこだわる理由って何だろう。この前はちゃんと教えてくれなかったけど。封印か。いつのことになるんだろう。まだ見つけてすらいないのに。私が村を離れるまでに見つけられるのかな。未来の話よりまず目先の損壊だな。頼むぞリア、くれぐれも安全第一にな。わかっている。余計な念押しだ。何の話？こっちの話でもないか。お前の作ってくれた保険の使い時が来たってことだ。 The monster bed that we did made a new one? Okay, so what's next?Head to Brunnen Manor of Chapel Hill.
あれ。おう、どこに行く？よし、行くぞ。これより緊急の損壊を開会する。進行は我が息子ボースブルネンが務める。今度は逃げずに来たのね。俺は逃げたりなんかしない。大事な時は議題はこのところ村に頻発する災害と村に滞在する錬金術師との関連についてだ。竜の出現、奇妙な不良、どちらもこの錬金術師と連れの女が来てから起こっている。アンペルさんたちが災害の原因って決めつける理由はそれだけ？むちゃくちゃな言いがかりよ。こいつらは村や近隣の遺跡を探り歩いている。村人が触れてはならないと思うところにも無作法に。そうだ、奴らは我々が遺跡を尊ぶ気持ちなど気にも留めず平気で踏み荒らそうとしておる。流星の古城にも何か細工して村の守護獣である竜を怒らせたに違いない。お、確かに今まで暴れたことなどなかった竜が急に暴れ出すなど明らかにおかしい。フィルッサやモンのことが言えればいいのに。こやつは以前村の禁忌たる悪魔の野に踏み込もうとすらしておった。一体何を企んでおるのか。村の禁忌を平気で踏みにじろうとするよそ者、これだけでも追放に等しいが、何よりもう一つ錬金術という怪しいまじないだ。な、漁師に聞けば不良に陥る前ライザが作った蒔絵を湖に撒いたそうだが間違いないな。それはその通りだけど、ちゃんと効き目は。しばらくは効き目もあったそうだが、やがて小魚一匹取れなくなったのはみんなも知っての通りだ。あれは湖に外界の魔物が入ってきたからで、私の蒔絵とは関係ない。そんな絵空ごとを誰が信じる。怪しげな薬、いや毒を撒いたせいで魚が消えたと考えるのも自然だ。そのライザの毒はどうやって作られたのか、そこにいる流れ者が授けた錬金術によってだ。ボース、あんたまさか錬金術を悪役に。竜を狂わせた遺跡の細工、魚を消した毒の調合、どちらにもその錬金術師が絡んでいる。なるほど、全ての元凶は。私はここに流れ者2人の島からの追放、並びに村における錬金術の使用禁止を提案する。オーシッ、ボース。どうだライザ、これで全部元に。大変だモリッツさん。 Now what？なんだ想像し、今まさに損壊の決議が出ようというところなのに。それどころじゃない、港に見たこともない巨大な魔物が現れたんだ。 Oh no。 何？そんなバカな。ライザの言った通りだったな。竜騒ぎも私とは無関係だが、まあそれよりも今こそ錬金術を役立てる時だよな。ライザ行ってこい。わかった、任せて。 Let me guess, another boss fight?
whatever, let's just follow the map. Let's just go to the map. But I'm feeling we'll be heading to the port. Hopefully it's not a boss fight. So it's a humongous fish. Yep, definitely a boss fight. 大きいな。船着き場に突っ込んでくる気か。いや、浅瀬の方に向かってる。上陸しやすい場所を探してるのかも。追いかけよう。Okay. Lira さん、こっちに魔物が向かってきてるよ。だろうな。あいつは間もなくここに上がってくる。そこの守り手、私と逃げ遅れた村人の有無を確認するぞ。それは確かに重要だが、ライザたちに魔物を押し付けるのか。押し付けるのではない。任せるんだ。やれるな。お前たち。ああ、竜退治だってできたんだ。今度もやってやる。おい。なんとなく分かってたのに、なんでここまで流されちゃうかな。Oh, shut up。それってきっと仲間を見捨てておけないからだよ。ここで勝てば。ダメなこと全部ひっくり返せるはず。かっこよくは言えないけど、みんな力を貸して。わかった。 Alright, let the second boss fight commence。 気をつけた方が良さそうだ。行きます。 1000 HP, it should be easy。Whoa, that's painful. Liza, 頼んだ。それ、こっからだよ。おや。Liza, 一緒に。それ。And Liza down. Claudia, やるぜ。How do I kill its debuff though? それ。それ。Wait, monster info, monster info. Win? To start the fight, man. Youch! This does not look good. And more importantly, how do you clear the debuff though? What the hell?どこに行こうかな。
これはな、どれを強化しようかな。どこに入れようかな。さあ、何を入れよう。クオリティウィル。そう、いい感じかも。さあ、何を入れよう。いいもの、できそうな予感。何を入れるのがいいかな。何を入れるのがいいかな。いいもの、できそうな予感。何を入れるのがいいかな。何を入れるのがいいかな。できそうな予感。ワオ、ローベック。さあ、何を入れよう。ちゃんと考えないとね。スカイボブ。あ、ロー、フミボテド、そう、守備ファインがいい。いいもの。できそうな予感。さあ、何を入れよう。どれがいいかな。これでどうだ。うまくいくかな。悪くないんじゃないかな。Also, is there any way to clear the debuff? Blessing Onion. Trickling Breeze. What is this? Is this the item? But I don't have Lucky Clover though.どこに入れようかな。とりあえずどこにしよう。ちゃんと考えないとね。さあ、何を入れよう。おお、いい感じかも。さあ、何を入れよう。
を入れよう。さあ、何を入れよう。さあ、何を入れよう。いいもの、できそうな予感。何を入れるのがいいかな。おお、いい感じかも。さあ、何を入れよう。さあ、何を入れよう。ポリティクリーム。ああ、ノイナフ。何をしようか、悩んじゃうな。どれにしようかな。これでいいかな。さあ、どうだ。 And then, できた、バッチリ。どれを強化しようかな。どこに入れようかな。さあ、何を入れよう。Quality and then win? 何をしようか悩んじゃうな。さあ、何を入れよう。いいもの、できそうな予感。さあ、何を入れよう。さあ、何を入れよう。セーフ、チュー、ナマイン。いいもの、できそうな予感。さあ、何を入れよう。いいもの、できそうな予感。さあ、何を入れよう。おお、いい感じかも。さあ、何を入れよう。おお、いい感じかも。え、で、ワンチッスロー、何をしようか、悩んじゃうな。さあ、何を入れよう。何を入れるのがいいかな。次はどうしよっかな。おお、いい感じかも。さあ、何を入れよう。何をしようか悩んじゃうな。さあ、何を入れよう。おお、いい感じかも。どれにしようかな。これでいいかな。さあ、どうだ。できた、バッチリ。ワオ、プラス A、 オッケー。どこに行くの。
どれを強化しようかな。どこにしよう。さあ、何を入れよう。おお、いい感じかも。さあ、何を入れよう。何をしようか悩んじゃうな。おお、いい感じかも。何を入れよう。さあ、何を入れよう。いいもの、できそうな予感。何を入れるのがいいかな。さあ、何を入れよう。何を入れよう。何を入れるのがいいかな。いいもの、できそうな予感。何を入れるのがいいかな。いいもの、できそうな予感。何を入れるのがいいかな。とりあえず何か入れちゃおうか。何をしようか悩んじゃうな。いいもの、できそうな予感。さあ、何を入れよう。どれがいいかな。これでどうだ。うまくいくかな。じゃーん、こんな感じかな。Just to be safe. 何を入れるのがいいかな。何をしようか悩んじゃうな。おお、いい感じかも。さあ、何を入れよう。何を入れるのがいいかな。いい感じかも。さあ、何を入れよう。さあ、何を入れよう。おお、いい感じかも。さあ、何を入れよう。どうしよっかな。さあ、何を入れよう。さあ、何を入れよう。いいもの、できそうな予感。何を入れるのがいいかな。ちゃんと考えないとね。らしい。何をしようか悩んじゃう。いいもの、できそうな予感。どれにしようかな。
これでいいかな。これでいいかな。さあ、どうだ。できた。バッチリ。なんか上達してきた気がする。おう、どこに行く？Wait. You can't be serious. よし、強化するぞ。 And you can only reinforce weight. どこにしよう。さあ、何を入れよう。何を入れるのがいいかな。ちゃんと考えないとね。次はどうしよっかな。おお、いい感じかも。入れよう。いいもの、できそうな予感。さあ、何を入れよう。何をしようか。悩んじゃうな。いいもの、できそうな予感。さあ、何を入れよう。おお、いい感じかも。何を入れるのがいいかな。おお、いい感じかも。何を入れるのがいいかな。ちゃんと考えないとね。何を入れるのがいいかな。いいもの、できそうな予感。さあ、何を入れよう。とりあえず、なんか入れちゃうか。いいもの、できそうな予感。どれがいいかな。これでいいかな。これでどうだ。これでどうだ。これでどうだ。さあ、どうだ。OK。やった、できた。What about?Okay, let's try. Oh, wait, level 25 AD. どこにしよう。何を入れるのがいいかな。とりあえず、なんか入れちゃうか。
いい感じかも。レジスタン。さあ、何を入れよう。さあ、何を入れよう。とりあえず、なんか入れちゃうか。いいもの、できそうな予感。何を入れるのがいいかな。どれにしようかな。これでいいかな。うまくいくかな。じゃーん、こんな感じかな。Okay. I think I'm ready. ねえ、どこに行くんだい？よし、行くぞ！今度は負けないわよ。Okay. 落ち着いて行こうね。Let's take it nice and slow. せい！行きます。行くよ。行きます。やめて。早っ。ライザ、一緒に。当たると痛いよ。ライザ、頼んだ。 How does one push your stash? やめて。行きます。 Win damage, right? これならどう。早っ。もう一つおまけよ。Oh shoot! Take. 行くよ。さあ、どんどん進もう。Well, that was too easy. 演奏も上手くなってるかな。That was way too easy. What the hell, man? どうだ、今度も倒せたぞ。なかなかのもんじゃないか、俺たち。やっぱり信じられないけど、うん、勝った、ね、見事だったぞ、お前たち。村人も早めに避難させておいたから怪我人はいない。早めに。海海の魔物が本当に湖に入り込んでたこと、かなり乱暴な手段だけど、証明できたかな。俺たちが一人前以上になったことも多分。錬金術で倒したってこともアピールできれば、損壊で有利になるんじゃないかな。損壊、うん、倒せた後だから言うけど、いいタイミングで襲ってきてくれたわね。ああ、いざおびき出したら予想より大きくて、どうなることかと気をもんだが、取り越し苦労だったな。おびき出す？以前お前に作らせた保険だが、あれは海辺の地域で使われる魔物寄せの香料だ。いいタイミングにするためのな。なんだそりゃ。だからアンペルさんは損壊に呼び出された時も余裕だったんですね。僕らは最初からアンペルさんとリラさんの手のひらの上で踊ってたってこと？どの道魔物は退治する必要があったし、守り手も引き離したから、お前たちだけの手柄になった。避けぬ事態を効率的に利用したということだ。結果、我々の立場は強化され、
今後も動きやすくなる。大人って本当につらい。ライザ、その大人からの助言だが、仕上げはまだだ。アンペルト、お前自身の名誉を救ってこい。はい。Well, unfortunately, this matter is not over yet, so I believe the next. Okay. Head back to Tokyo Hill. Yosh, ikuzo! Raiza Linshutout, tadaima modarimashita. Oh!それで魔物は見事に彼ら4人で打ち果たしました。はい、錬金術を使ってです。おお、なんと見事じゃ錬金術師。いや、さっきはわしも少し言い過ぎたかもしれん。私たちの言ってたこと分かってもらえましたか？外界の魔物はいたんです。錬金術で毒を作ったわけでもないし、竜にも細工なんかしてません。どうして私たちを貶める噂が突然広まったのか、そっちの方が村にとっての問題じゃないですか。何？どういうことじゃ？すでに私が調べています。ボースがランバーを使って彼らのよからぬ噂を流していたのです。モリッツ、ボース、それは本当か？なぜそのような嘘をついてまで損壊を開いた？ボース、答えて、なんでこんな損壊まで開いて私たちを。こんなことしなくても私たちに直接。それともやっぱり借り物の力がなきゃ何もできないの？オフ。違う、俺は やっぱり逃げてんじゃない、ボスのバカ。ライザー、今回はこれにて閉会とする。 The father and son have been めでたしめでたしとはいかなかったか。Back to the atelier first then. どこに行こうかな。よし、行くぞ。損壊で何かあったのか。全ての面で我々の有利になるよう動いたはずだが。損壊自体は上々の結果だったさ。だが私に力がないのがいけないのかな。もっと錬金術師として周りに頼られる立場だったら、ボスも上から押さえつけようなんて思わなかったかも。うん、ならそうなれるよう努力することだな。これをやろう。前に渡したものよりさらに難しい調合が記されている。そこに載っている調合を実践できるようになれ。OK。 そうすりゃ文句を言う奴の正面に立てる程度には評判も信頼も得られるだろうよ。アンペルさん、ありがとう。頑張るよ。Synthesize a mixed up item. Red Champion's Trials.
Lightning Ball, Restoration Bottle, Energianica. So, what's next? どうしようかな。Energy Anka requires stealth team, so I'm not going to use that. What was the restoration bottle? I don't think it was Tickling Breeze.Lightning Bell. どうしようかな。Oh, Lightning Bell replaces the enhanced version of the Plunge. Okay, どこにしよう。さあ、何を入れよう。おお、いい感じかも。何を入れるのがいいかな。いいもの、できそうな予感。さあ、何を入れよう。ちゃんと考えないとね。おお、いい感じかも。何を入れるのがいいかな。何を入れるのがいいかな。これティーウィーン。いいもの、できそうな予感。I don't have the ember fly. Okay, so. 何を入れるのがいいかな。次はどうしようかな。うわ、いい感じかも。Multi order, what is that?Thunderclap? 何を入れるのがいいかな。いいもの、どれがいいかな。Enhanced finisher, critical. これでいいかな。さあ、どうだ。悪くないんじゃないかな。Now what? ライザ、とんでもないことになっちまった。何いきなり。今度はタコの魔物でも上がってきたの？そういうのじゃなくて、今島中が大騒ぎになってるの。Now what? ボスがいなくなっちゃったんだよ。Oh shit. 何？どういうこと？知らねえよ。ランバーを連れてどこかに行っちまったらしい。お父さんから聞いた話だと、書き置きを残してるから自分の意思でどこかに行ったみたいだって。書き置き？内容はわかるか？はい、確か自分の力でブルネン家の男にふさわしい働きをだとか。That withering idiot. あのバカ、そんな無茶して何になるのよ。どうせ大した当てもないくせに。しょうがねえ、俺たちも探すぞ。わかってる。あのボスを探してやるというのか。ひどい目に遭わされた当のお前たちが。そういうものなんだよ。腐れ縁ってやつかな。やっぱりみんなボス君のこと友。あ、聞きたくない。とにかく探す。
探して言い聞かせてやる。ノイ、島からいなくなったんなら対岸のこっち側に来てるはずだ。岸辺を片っ端から当たってみようぜ。ま、こういう時くらいは協力してやるか。ブルネン家に恩も売れるだろう。アンペル、そういうひねた物言いは時と場合を考えろ。少年少女に軽蔑されるぞ。すまん。捜索なら私とリラも加わろう。私は腕の怪我で戦えないが。問題ない、その分は私が引き受ける。じゃあ行くよ、みんな船着き場の方に出てみよう。 To the port? And just like that, Lila joined the party. Okay. Lila's special status effect. Okay. As you raise Lila's skill level, you'll be able to attach special effect known as elementals. When these are active, you gain resistance to their associate element and deal additional damage. This elemental will not go away over time. When you uncover an enemy weak point, make sure you attach the right elemental to exploit it. Interesting. Unleash? Wow, that's a lot of requirement. Okay, you know what? And with that, Lila has joined the party formation. Oh, wait. You can say main character? Wait, main character as in during the battle, is it? Might as well say this to Lila. Ryza instead. Oh. Okay.